第1回カプリディオ観察力クイズ、うん、観察力クイズ、エディです。ママです。ナナです。フレカです。最強クイズ集団カプリディオチャンネルです。よろしくお願いします。そんなことねえんだよ。おもころチャンネルのアルバさんとボソリザンさんが、はい、特命ラジオそれ問題じゃないからな。特命ラジオっていうね、ラジオやってるんですけど、うん、この間そこで観察力クイズっていうのやってて、うん、それが大変面白かったのでパクロ。ああ、潔い。はい、パクりました。まあ、有名な商品のパッケージの一部分を拡大したものを見せて、うん、それが何のパッケージかを当てるっていうね。面白そうだね。はい、特命ラジオさんの方では、まあ、静止画でやってたんですけど、まあ、今回は僕が動画で作ってきたので、はい、徐々にあのね、ズームアウトして。徐々にズームアウトしていかないでしょ、なんか。正解プラス1ポイント、後藤はその問題の回答権を失います。いやー、じゃあ本当は失いたくないけどな。それでは早速やってみよう、うん、それでは早速参ります。よっしゃ、めっちゃ観察しよう。はい、第1問、これは何のパッケージでしょう、うん、顕微鏡みたいになってる。うーん、うわ、すごい、カゴメのケチャップ違いまーす。お、はい、いちごミルクのキャンディー違いまーす。トマトじゃないんじゃないですか。まずトマトじゃないんじゃないですか。粒、確かに粒あったな。粒ね。では続き見ていきますね。よし、はい、続き、こちらです。いちごに見えるってことは、いちごじゃん、ほら、見たことある、キャンディーじゃん、あのいちごの、ね、あ、でもね、いちごのキャンディーね、もっとバラバラだったと思うんですよ。うわー、あー、アポロ、ほら、うわー、もう見えてる、箱だ。はい、上にね、このアポロとか出てきましたね。あ、そんなの書いてあったっけ。はい、というわけでいちごメインじゃん、じゃん。そうですよ、うん、アポロちょっとじゃん、ね、8割ぐらいいちご、だいたいいちごですよ、ね、明治のアポロなのにカゴメのケチャップ全部違う。ケチャップを言った砂川くんはちょっと これでまた、また、また軸をいちご目の砂川くんちょっといちごに見えてアポロって言ってやろうかなと思ったけど、いや、そんなのは書いてなかったって消しちゃったんだよ。そうだよね、俺消しちゃったよ。では、第2問、よし、このパッケージの商品は何でしょう、うん、ジーンズや、うん、じゃあ、ジーンズ503か1か、いやー、くっ、これ分かったぞ、あやたかじゃない、やばい、急須で入れた、やったった、さあ、この急須のシルエットが見えたところでババッと、ね、やったぜ。いや、これはあれですよ、もう僕はあの自分のね、ダイエットの著作とかにも書きましたけど、あやたか特選茶に難消化性デキストリンが 5g も入ってますから、ね、いや、これはもう、僕毎日飲んでるんですよ、未だに。あー、なるほど。ダイエット本に書いたことを未だにちゃんと毎日やってるって偉いよ。素晴らしい先生だ。これさすがの正解です。めっちゃ見たことあるぞ、はい、これあやたかを Amazon の定期便で買ってるんだけど、うん、ラメルレスで買ってるおもちゃになった。ある種地球には優しいんだけど。では、参ります。よし、次の問題、このパッケージの商品は何でしょう、うん、文字だな、綺麗、綺麗、綺麗、おー、あ、待って、はい、こんにゃく畑、やばい、やったね、でっかい畑フルーツジュースなの、エンドメイドフロムこんにゃく、はい、これね、グルコマンナンが入ってますね。どちらもやっぱ食物繊維的なね。うるさ、この人うるさ、腸が活発だとね、やっぱりこうお肌も良くないし、え、うるさ、素晴らしいですよ。次の問題参ります。よし、はい、このパッケージの商品は何でしょう、すごい、え、早い、なんだ、前のみ、うわー、いや、家か、これ早っ、家か、これだけで分かっちゃう、すげー、パイ飲みガチ勢なんで私、やば、2日前に箱に入ってるのを家で食べたので、見たことあるってなりました。あー、じゃあその記憶が、はい、じゃあ、パイ飲みが正解でした。あー、なんだ、遠いな、家遠いよ、家、いやー、この家でよく分かりましたね、パイよりちっちゃい、パイよりちっちゃいじゃない、だって本当にすごい。じゃあ次の問題、よし、このパッケージの商品は何でしょう、うん、なんだ、なんなのこの問題、ね、ね、あ、これなんだっけ、
これなんだっけ。ね、消えた。あー、違う。わー、でもそういうことなんだよ、そういうやつだ。こっちが実は熱さましいと。あー、そっちだ。やったはい、ね、食べ物以外も出るんだ。そうですね、食べ物とは言ってない。言ってなかったね。じゃあ、熱さましいと。うわー、ジャンルは分かったんだけど、ね、もう、ものは全て、この絵までは言ってましたもんね。はい、これも家にあったなと。ヒエピタどんなの。ヒエピタあんま印象なかったんだけど、ヒエピタ、ヒエピタこれです。バカにしやがって、バカにしやがってよ、おい。熱さましいとの方が可愛いね。バカにしやがって、ヒエピタ。商品名のイメージが強いってことは、やっぱネーミングは勝ってますね。さすがに言った。まだまだ問題です。よっしゃ、面白い。次の問題、うん、このパッケージの商品は何でしょう。ミロ。違います。ミロではございません。さあ、ここでお正解は、ね、ちょっとわかんないな。では、続きをお願いします。あー、すげえ。うわー、すげえ。え、3、2、一緒分かれ。あー、やったー、やったー、やった。調和っぽかった、確かに。あんなん書いてるな。ヤシの木のマークがね、左上に書いてある。あるわ。ユニークブレンドオブスパイシー。スパイシー。あー、しみじみと読んでしまいます。いや、でもなんかやっぱり最近ね、あのカロリー 50% オフのね、一皿食べても脂質ね、数グラムしか取らないタイプのジャワカレーが出てるから、そっちだったらね、みんなもっとパッと出たんだろうなと。梅川さんだけ誰も出ない。ダイエット食品クイズじゃん。違います。結構ハイカロリーだった今の。まだ問題ない。よしよしよし。待って、めちゃ分かりそうなんだけど。見たことないぞ、お前。あー、いや、あれのようであれじゃないのよ。おや、ん、あー、いっぱいいるやん、いっぱいいるな。よっちゃんいか。いやー、なんか分かる、勝負しちゃった。イカっぽいもんね、でもなんか見たことありそうな。なんだっけね。じゃあ続きやりますよ。はい、おえ、タラタラしてんじゃねえよ。お、うわー。じゃあこの後もしかしてあいつが出てくるのか。あいつが出てくるのか。え、主役の前横にあんないか。アンプが出てきた。来るのか、来るのか、来るのか。出てきた。あ、来た。来た。こいつ来たじゃない。はい、ということで、ね、このロッカーがすごい印象的なんですけどね、左下に実はなんか観客的なね、人がいるんですね。なんでイカの格好してるんですか、観客は。よっちゃんの商品なんですよね、おそらく。よっちゃんシリーズ。はい、よっちゃんのね、この、はい、左上にも書いてある。だから観客としてイカがいたんですね。そうです。タロなのに。じゃあ、よっちゃんイカめちゃめちゃ惜しかったよね。はい、いやー、同じコーナーで見てたんだな。わかる。はい、ということで、正解はタラタラしてんじゃねえ。はいはいはい。ここで問題です。いやーい、結果ですけども、モーさん2点、スノエ君1点、ゆりかさん3点、うん、リコ1点で、ゆりかさんの優勝です。やったー。ということでね、見事第1回観察力王に迎えたゆりかさんですけども、はい、これ制すると俺観察力王になれるんだ。それは嬉しいな、だとしたら。いや、でもなんかアポロのパッケージにあんなイチゴ書いてあったんだとかに始まって、結構やっぱり見逃してることが多くあったり、逆になんかすごい印象的だなって覚えてたものがあったりとかするので、なんか面白いですよね。パッケージって結構覚えてもらおうとか、視覚的にいいものを作ろうとしてる工夫があるはずなので、そういうのをなんか再発見できる機会としてまたやりたいなと思いましたね。面白かったです。続いてパイの実でね、すごい正解を見てた。そうだった、すごい。パッケージやっぱり細かいところあんな風になってるんだっていう新発見がすごく面白かったです。そしてなぜか脳に刻み込まれていたあの家。いやいや、遠いんだよ、あの家。こんな見られないですよ。ロッテさんってすごいなって逆に思いました。確かにね。あの看板クイズに引き続きやっぱりデザインって面白いなと思ったので、これから次期観察力を目指して頑張っていこうと思います。続いてじゃあ最後にいい展開をした。うん、ちょっとトマトの呪縛。やっぱちょっと一問目鬼門だからね。もうちょっと身の回りのもの見てみようと思いました。やっぱりそういう新しい発見があって面白かった。そしてリコ、エッティはこっち側にいたら
結構いけそうだった、正直。いやそうでもないかもしれない。そんなこともない。誰かやってくれ。これね、でもやりたい、確かにね、みんな出題できない、これ。はい、ということでね、すずめラジオさんの方のね、動画も大変面白いんで、ぜひ、そちらも見ていただける方は、ぜひ見に行ってあげてください。はい。以上、本日のハプリカでした。高評価、チャンネル登録、ツイッターのフォローよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。